はいどうも、おもちゃんねるんです。さあ今回は近くのイオンモールのねゲームセンターにトミカのね UFO キャッチャーがあったんでね、クレーンゲームですね。まあ苦手なんですがちょっとね頑張ってきたので、ではね早速その様子をねまずご覧ください。はい、ということで結果はこんな感じです。いや UFO キャッチャー下手くそすぎますね僕ね。てかね iPhone 構えながらね操作してたんで、それもあってね、いややっぱねクレーンゲームの撮影は一人でやっちゃダメですね。まあ環境のせいにするとねちょっとねかっこ悪いんですけどもね。まあだいたい1000円ぐらい使って今回はこの2つの車両ね手に入れることできました。まあこれはあの正真正銘のトミカで、よくあるねなんか謎のメーカーのミニカーとは違いますね。その点はちょっと嬉しい点です。まあゲームをね楽しんで、あとね1台ねこれ300円ぐらいなんで、まあエンターテインメントとしてね1000円でこんだけ楽しめてね商品ももらえたらね、僕的にはね得たもの大きかったかなーって思います。結構楽しかったです。で肝心の車両の方はねもう先ほどからご覧の通りこちらの2台ですね。この2車種ともね実はね去年発売されたモデルで、結構新しくて僕ねいいかなと思ってる車両がね手に入ったんで、これも本当ね良かったとは思います。でこの景品ね、あの僕ね息子にあげるって約束しちゃってるんで、まあ一応あの以前のものを使ってねどんなものを手に入れたのかはね軽くねお見せしておきましょう。まあ以前にもね紹介させていただいてるんでね、ざっと言っておきますが、こんな感じのね青色の5つエルフ車両運搬車ですね。後ろには117クーペが乗っていて、後ろのねこのスロープがね稼働するようなギミックもついてます。でそのスロープで積み下ろし遊びができると。でサスペンションもついてますね。でもう一個がこれもねなかなかいいパトカーで、鈴木エブリィのパトロールカーです。はい、くるっとねこんな感じになっていて、なかなかね可愛らしいパトカーになってますね。でギミックの方は後ろのねドアの開閉機能で、結構しっかりと空間があります。であとはサスペンション機能もついてますね。
まあこんな感じでね、久しぶりにクレーンゲームをね、ちょっとやってみましたが、まあそこまでね、お金を使うこともなくトミカをね、2台ゲットできて、結果的には良かったですね。多分真剣にやったらね、もう少しちょっとゲットできそうなんで、またね、ちょっとね、同じ店に行ってね、今度はね、別の人にね、撮影してもらいながら、ちょっとゲームにね、集中して、トミカね、大量ゲットとかね、狙えたらいいなと思ってます。皆さんもね、クレーンゲームでね、トミカを見つけたらね、ぜひね、頑張っていっぱい撮ってみてください。ということでね、今回は簡単でございましたが、この辺りで、おもチャンネルのタルでした。皆様のチャンネル登録やコメント、評価、どんどんお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。あと、ツイッター、インスタもやってるんで、そちらのフォローの方もね、ぜひよろしくお願いいたします。ではでは、今回も最後までご覧いただきまして、ありがとうございました。また他の動画でね、ぜひお会いしましょう。それでは、ごきげんよう。さよなら。バイバイ。